今はの際、父上は鹿のそばに母上を運び、俺はこの曲を吹いた。風変わりな調べであったが、俺が作った曲。母上は目を開け微笑んだ。心の内を全て明かしたかったのだが、しなかった。聞こえたから、物言わずとも伝わると。